鏡なんや。人って。必ず。だから神社の前に鏡があるんは、その人ついて自分を見なさいよっていうことね。自分が神ないんだよ、じゃないんや。その姿、自分に映して見てみなさい。偉い顔してますよ、みんな。それって、通り、納得いく意見も言ってるかねとか。これは腹立たへんとかいうふうに。そういうことを私は覚えさせられたんだなって。この人のおかげで、この嫌な人のおかげで、私のそのこだわり、こういうこと言われたくないんだとか、だったり、素直に意外と聞き入れへんっていうとこがあったり、いろんなみんなやっぱり自分の変わらなあかんとこが見えてく。なら、意外に分かってく。自分の直さなあかんとこって。意外とがあったり、ほとんどが頑固な意外とみんな、自分っていうのがね、あるんや。